皆様こんばんは。ご歓談中のところ失礼いたします。本日は大変お忙しい中にもかかわらず、沖縄科学技術大学院大学 OIST の設立10周年記念祝賀会にご臨席いただき誠にありがとうございます。本日のプログラムの司会を務めさせていただきます OIST 財務担当副学長の比嘉伊作と申します。よろしくお願いします。名前から、察せられるように私はウチナンチュなんですけれども、ウチナンチュとしてOIST のような素晴らしい機関が沖縄にできて10周年を迎え、この場で、司会をさせていただくことを大変光栄に思っております。で、先月5月の22日には沖縄のキャンパスにおいて10周年記念式典を行いました。その際に細田衆議院議長、西銘内閣特命担当大臣、沖縄県知事、恩納村長、そしてサントリーホールディングス株式会社代表取締役新浪様より祝辞をいただき、県内外からの多くのご来賓をお迎えし、10周年を祝うことができました。ありがとうございました。それではまずはじめにOIST学長ピーター・グルース博士からご挨拶をさせていただきます。グルース学長、よろしくお願いいたします。Good evening and welcome all of you to this very special event. We are honored to have all of you here tonight with us to celebrate 10 years of an extraordinary journey that OIST has mastered with excellence and with outreach into the Japanese society. A special welcome goes to Speaker of the House Hosoda-san, former Prime Minister Abe, who will arrive shortly, the Vice Governor from Okinawa, Teruya-san. I also would like to welcome the directors and members of the Cabinet Office. I would like to welcome President Ito from Keio University, President Nagata from the Japanese Association of National Universities, and President Aizawa of Japan International Science and Technology Exchange Center. And obviously, standing here in front, many of the Board of Governor and Board of Counselor members that have guided OIST for the last decade and made OIST what it is today. Our journey started almost 20 years ago with a man and his idea. This man was Koji Omi. With his dedication and political influence, and together with Hosoda-san, and in the late phase with Shinzo Abe, he succeeded in acquiring the necessary funding, acquiring the necessary scientific input, and acquiring the necessary contacts to the industry that is a testimony of the remarkable journey that OIST has had. I'm very happy to see so many representatives of the upper and lower house of Japan, and one in particular, Asako Omi, who is with us tonight, the daughter of Koji Omi. We are all very sad and are mourning the passing away of Koji Omi, but we should not just mourn, we should actually celebrate his life and his many accomplishments. One of his lasting accomplishments, and I would say the most lasting accomplishments, has been OIST. He laid the foundation for OIST, and with your support, with the support of all of you, OIST will become a beacon of research, a facilitator of international education, and a driver of economic development in Okinawa. Together, we should make this happen, and I'm very happy to invite our speakers of tonight,
Hosoda sensei to come and say a few words, but for you again, my gratitude and be with us for the next decades to come. Thank you. ありがとうございます。グルース学長、ありがとうございました。次に、岸田文雄内閣総理大臣よりビデオで祝辞を頂戴しております。どうぞスクリーンをご覧ください。内閣総理大臣の岸田文雄です。沖縄科学技術大学院大学 OIST の創立10周年記念式典にあたり、内閣総理大臣として祝辞を述べる機会を得たことを大変光栄に思います。式典にご出席の皆様、またこれまで OIST の創設や発展にご尽力されてこられた皆様、創立10周年、誠におめでとうございます。冒頭、OIST の構想を提唱され、その発展を支えてこられた尾身浩二先生が先月お亡くなりになったことについて、この場をお借りして哀悼の意を表するとともに、尾身先生のこれまでのご功績に心から敬意を表します。私が沖縄担当大臣を務めていた2007年から2008年にかけては、OIST の前身の独立行政法人沖縄科学技術研究基盤整備機構のもと、構想が練られているところでした。その後、2011年に設立された OIST が2012年に開学し、こうして10周年の節目を迎えたことをとても喜ばしく思います。先週15日には、内閣総理大臣に就任して初めて OIST を訪問し、研究室の視察、車座対話を行いました。OIST は構想段階から、世界最高水準、柔軟性、国際性、世界的連携、産学連携の5つの柱を理念に掲げておりますが、今これらの理念が体現されつつあると実感したところです。世界最高水準の教育研究を推進し、国際的に高い論文成果を上げており、学内公用語を英語とし、教員学生の半数以上が外国人という国際性の高い大学となっています。またグルース学長をはじめ理事会にはノーベル賞受賞者等の著名な方々が参画され、世界的なネットワークが生かされています。さらには企業との共同研究やスタートアップ創出といった産学連携も深まりつつあります。引き続きこれら5つの理念を追求し、さらなる高みを目指していただきたいと思います。我が国は今大きな時代の転換期を迎えています。私は新しい資本主義を提唱しており、経済の付加価値創出力を引き上げるとともに、持続可能な経済社会を実現していくことが大切であると考えています。社会における課題解決を成長のエンジンへと押し上げていくため、最も重要なのは科学技術イノベーション、スタートアップ、人への投資、グリーン、デジタルの4本柱であり、この4本柱を体現している機関がここ OIST であります。世界的なネットワークを生かし、量子バイオ等の先端科学技術をはじめ、幅広い分野にかかる世界最高水準の教育研究が進められ、その研究成果が社会に広く
還元されることを大いに期待しています。ぜひとも沖縄ひいては日本におけるイノベーション推進やスタートアップ創出を牽引する存在となっていただきたいと思います。こうしたOIST の取り組みを政府としても人材育成や資金支援などあらゆる政策リソースを投入してしっかりと支援してまいります。結びに平素よりOIST の運営や教育研究にご尽力されている皆様に敬意を表するとともに、日頃からOIST にご理解とご協力をいただいているご来賓の皆様に感謝を申し上げ、私の祝辞といたします。岸田首相には沖縄祖国復帰記念の日に本学にお越しになられた際に心強いサポートのお言葉をいただき、またその後の式典でも同じくサポートの言葉をいただきました。今回も10周年を祝う素晴らしいメッセージを頂戴し、とても感謝しております。ありがとうございました。続きまして、衆議院議長でOIST の未来を考える自由民主党議員連盟会長の細田博之様より祝辞をいただきたいと思います。細田先生、よろしくお願いいたします。皆さんこんばんは。ご盛会おめでとうございます。そして、本日はですね、グルース学長が長いスピーチをされると思ったんで、私は長さを半分にしてきました。いいですか、はい、じゃあご挨拶申し上げます。本日沖縄科学技術大学院大学10周年記念祝賀会が挙行されるにあたりまして、ご挨拶申し上げます。まず我が国で例のない機関であるOIST は、先月14日に逝去された尾身浩二先生が2001年に沖縄北方担当大臣、科学技術政策担当大臣として沖縄に国際的な大学院大学を設置する構想を提唱され、困難な状況を克服して実現された素晴らしい教育研究機関です。本日は設立10周年の祝賀会を迎えましたが、この日を尾身浩二先生とともに迎えられなかったのは大変残念でございます。私は尾身浩二先生の後任として沖縄北方担当科学技術担当大臣を務めるというご縁をいただき、建設予定地の選定などに携わることとなりました。その後私はOIST の未来を考える議連の会長を務めておりましたが、この度衆議院議長に就任するにあたり、本日ご列席の渡海喜三郎先生に会長代理職を引き継いでいただくことになりました、引き受けていただくことになりました。これまでのOIST の成果については学長をはじめ皆様方がおっしゃった通りであり、沖縄における技術移転及びイノベーションを推進する知的クラスターの拠点として引き続きOIST が世界の科学技術へ貢献するための研究を進められることを期待申し上げます。グルース学長をはじめご出席の皆様、関係者の皆様のご健勝とOIST のますますのご発展を記念して挨拶といたします。2022年5月25日、衆議院議長細田博之、誠におめでとうございます。細田議長、ありがとうございました。細田議長には沖縄での式典に加えて本日ご臨席いただきまして誠にありがとうございます。また本学に対する継続的なご支援に深く感謝申し上げます。ありがとうございます。次に元内閣総理大臣であられた安倍晋三先生から祝辞のお言葉を頂戴いたしたいと思います。ご紹介いただきました衆議院議員の安倍晋三でございます。本日は沖縄科学技術大学院大学OIST開設10周年誠におめでとうございます。先ほど来お名前が出ている尾身浩二さん、まさにOIST の生みの親で
ありますが、尾身浩二さんが小泉政権において沖縄の担当の大臣と、そして科学技術の担当大臣、この2つを兼ねたというところからまさに始まったと思います。ですからキーワードとしては沖縄と科学技術なんだろうと思います。尾身さんという人はですね、とにかくものすごい情熱と行動力の人でありまして、普通の人はもう諦めるところは絶対に諦めないんですね。こんなことは普通言わないということも平気で言う、どんな相手にも物おじせずに、とにかくかかっていくというのが尾身浩二さんで、ありまして、沖縄にも世界トップレベルの大学を作る。で、最初はみんなそんなものはなかなか難しいんだろうとこう思っていたんですが、やっぱり尾身さんのこの情熱と行動力と突破力でここまで来たんだろうと、こう思います。予算を取ることにも大変貪欲でありまして、私も大変苦労したことがございますが、あの貪欲さでですね、やっぱり科学技術、教育、お金がかかりますが、これまさに国家100年、未来への投資、まあ、これを、このオイストは体現しているんだなと思います。オイストができた2011年、その翌年に第二次安倍政権ができたんですが、13年の2月に総理大臣として視察をさせていただきました。で、6名の学生の皆さんとお話をさせていただいたんですが、イギリスの学生の方はですね、自分がとにかくここで専門分野をさらに磨いていきたいという夢を語っていたんですが、同時に日本の文化やあるいは沖縄の文化に大変自分は興味を持っているので、そっちの方も一生懸命学んでいきたい。で、話をよく伺ってみますと、彼はもうハーバードへのですね、イギリスから入学が決まっていたということでありますが、できたばっかりのオイストを選んだということなんですね。権威と歴史、どっちを取るか、でオイストを取っていたら大変ありがたかったなと思うんですが、彼の先見性は間違いなかったと思います。2019年、優秀な論文が出る確率において世界の第9位に輝いたということでありますから、まず10年間でそこまで来た、これはものすごいことだなと、こう思っています。この中で、沖縄という立地は日本においては特別な意味を持つわけでありますが、グルース学長におかれてはですね、沖縄の子どもたち、同僚や生徒を、との、交流を進めていく中において、沖縄の子どもたちに科学技術への興味を促している、まあ、そういう活動をしていただいていることに博士に感謝申し上げたいとこう思うところでございます。先ほど岸田総理のスピーチの中にもありましたが、産学の連携も重視をしているわけでありまして、このオイストから出るさまざまなイノベーション、それがですね、さまざまなベンチャー企業を呼び寄せる中で、スタートアップがどんどんこの沖縄から誕生していくということでありますが、その用地はですね、あるということを私、2013年に紹介していただきました。まだまだしかし、十分に用地はまだ残っているようでありまして、これはまだ始まったばかりでありまして、この産学、そして沖縄からたくさんのスタートアップが誕生する、まさに米国のサンフォードのそばのシリコンバレーのような、そういう地域になっていくことをですね、大いに期待をしたいと思いますが、ここはまだスタートについたばかりなんだろうと思います。我々もですね、さまざまな場面あるいはさまざまな場所でですね、オイストを全力で支えていきたいとこう思っておりますし、尾身さんが果たしてきた役割、今日は尾身朝子さんも来られていますが、あの情熱はですね、みんなでこれはこれからは担っていかなければいけないのかなとこう思っております。これから20年20 30周年に向けてさらに発展していかれますことを記念いたしまして、私のご挨拶とさせていただきたいと思います。本日は誠におめでとうございました。安倍先生、温かい言葉と心強いサポートのメッセージありがとうございました。安倍元総理は公務のご都合によりこの後退席されますが、本日のご臨席どうもありがとうございました。では次に玉城デニー沖縄県知事からの祝辞を頂戴しております。照屋義美副知事に代読していただきます。よろしくお願いいたします。
皆さんこんばんは。ただいまご紹介いただきました沖縄県副知事の照屋芳美でございます。確か2013年の12月26日だったと思いますけれども、東京事務所に急に尾身先生に召集かかりまして沖縄から出てまいりました。沖縄の経済団体の幹部みんな集まれというふうな仰せでございまして、その時の命題がですね、オイストの予算とそれから職員の増員を図るんだと、それを今日安倍総理にお願いに行くと、まあ先ほどお話が出ておられましたけれども、安倍総理を困らせる話だったわけですね。年末のこの時期にこれから間に合うのかなと思いながら、私どもは大急なことだったので、確か所定人数の半分ぐらいしか来れなかったんですけども、それでも東京参りまして、東京事務所に来ましたら、もう先生が尾身先生が座っておられてですね、これから何をしに行くか、どういうふうな目的かということをとくとくと私どもに説かれたわけであります。ちょうど2013年といいますと、オイストがまさしく走り出したちょうどその1年ぐらい後のことでありまして、これから軌道に乗せられるかどうかという時だったんですね。まあそれだけに先生のこのひたむきな情熱というものがひしひしと感じられるようなお話でありまして、まあそんな話をご講釈を受けてからみんなで官邸に乗り込んだわけでありまして、その時の予算ですね、何十億でしたか、職員も500名くらい増やすんだというふうなお話でございましたので、あれからもう9年経ちまして10周年の時を迎えたわけでありますけれども、尾身先生のご功績をですね、思い出しながら、そしてあの時のことを振り返りながら今日上京してまいりました。今日この席に来られたことを大変に感慨深く、そして麻生先生にもご挨拶できましたし、嬉しく存じております。本来ならば玉城デニー知事が参りましてご挨拶すべきところでありますけれども、所要が重ねりまして叶いませんでしたので、私の方で預かってまいりました祝辞を代読させていただきます。ハイサイグスウヨチューガナビラ。まずはじめにグルース学長、ご列席の国会議員の皆様をはじめとする多くの関係者の皆様、この度は学校法人沖縄科学技術大学院大学学園の設立10周年、誠におめでとうございます。心よりお祝いを申し上げます。10周年記念修学会にあたり一言ご挨拶させていただきます。2001年当時沖縄北方対策科学技術政策担当大臣であった故尾身浩二先生が、沖縄に世界最高水準の大学院大学を作りたいと沖縄科学技術大学院大学構想を提唱され、その時から今日までの歩みが始まりました。2005年にはノーベル生理学医学賞受賞者の故シドニー・ブレナー博士を理事長に迎えし、オイストの前身となる独立行政法人沖縄科学技術研究基盤整備機構が発足しました。設立10周年を迎えるにあたり、オイスト設立に対する故尾身先生や故ブレナー博士の多大なる貢献と功績に対し深く感謝を申し上げたいと思います。この10年間でオイストは優れた研究成果を生み出し、基本理念である世界最高水準を具現化し、新たなイノベーションを創造する、まさに世界レベルの研究教育館に向かっているものと認識しております。今後オイストが進める研究から我々の生活を劇的に変え、世界の平和と持続可能な発展に貢献する成果が次々と生み出されることでしょう。オイストではサンゴや沖縄モズクなどの全ゲノム解析、海を活用した波力発電プロジェクトなど本県の産業振興への貢献が期待される研究も数多く進められております。またその存在は沖縄の未来を担う子どもたちにも自信と夢を与えるものです。これまで県内の子どもたちへの教育に積極的に取り組んでいただいており、このような取り組みを続けていただくことでオイストへの進学や世界貢献を意識する子どもたちが出てくることを私は大いに期待しております。沖縄は本土復帰50周年という節目の年を迎え、次のステージへとスタートを切りました。オイストには世界をリードする研究教育館であると同時に、未来を作っていく沖縄の一員として共に手を取り合って歩んでもらいたいと願っております。来たる新たな10年がオイストにとってさらなる飛躍と発展の10年になることを記念申し上げますとともに、学園の関係者の皆様並びに本日ご列席の皆様のご健勝ご多幸をお祈りいたします。
これはですね、令和4年5月25日沖縄県知事玉城デニー大徳でございました。誠におめでとうございます。テリア副知事ありがとうございました。本日は東京でのご臨席、また日頃からのご支援に深く感謝申し上げます。オイストは今後とも沖縄県の発展に貢献すべく努め、県民の方々ともさらに強い関係を築いていくことを願っております。よろしくお願いいたします。次はラーム・エマニュエル駐日アメリカ大使からビデオメッセージをいただいております。エマニュエル大使は先月28日に本学を視察されました。ではご覧ください。Hello, I'm Rahm Emanuel, the United States Ambassador to Japan. I would like to congratulate OIST on its 10th anniversary celebration. Happy birthday, or happy anniversary, whichever one you choose. Last month, I had the pleasure of visiting the Institute and meeting your President and CEO, Dr. Peter Grus. It was a fantastic visit. I was impressed by your state-of-the-art facilities and the cutting-edge research. But what really resonated with me was the most strong international collaboration on display that I've seen here in Japan. OIST unites scholars, scientists, and the staff from Japan and around the world to tackle some of the biggest challenges of today and to seize the greatest opportunities that tomorrow provides. I saw global teams partnering in ways that will have profound impacts on this and future generations. And this is just the beginning. I understand OIST has plans to expand into applied sciences and smart city solutions. I could have used some of those when I was mayor. And as a former mayor, I support 100% work to improve people's lives and livelihoods through cutting edge and sustainable technologies. I would like to thank you for the close collaboration with the United States, especially your work with our consulate to provide opportunities to Okinawan youth. For the last decade, through the Science and Research for Enterprise Program, or SCORE, we have been encouraging and empowering the scientific stars of tomorrow. The creativity and communication skill these students acquire set them up for success well beyond SCORE. And even if they don't choose science, it's a life learning experience. These are qualities that will help them to succeed throughout their lives. This year, we are working with OIST on a new summer camp program that will bring together high school students from Tokyo and Okinawa to learn about environmental stewardship and explore Okinawa's stunning natural marine environment, which is under intense pressure from climate change. When I was in Okinawa, I met with a group of high school students about to travel to the United States to study and to live overseas for a year. What struck me the most was their enthusiasm, their energy, and their optimism for the future. I saw it in their eyes and I heard it in their voices. This is where we come in. We both have critical roles to play to provide these outstanding youth with opportunities for a brighter future. Together, we have done this for the last 10 years, and I'm convinced we'll continue to do so for the next 10 years and beyond. Thank you, and congratulations on this anniversary and this milestone. The next 10 should be built on the first 10, which were incredibly, incredibly strong. Happy anniversary. ありがとうございました。それでは、OIST の教授陣を代表し、根本嘉英教授から本学の量子サイバーセキュリティイニシアチブを紹介させていただきます。根本教授は、理論物理学、量子コンピューター、量子通信、量子情報学の専門で、お茶の水女子大学大学院から博士課程を得て、その後オーストラリアクイーンズランド大学、英国ウェールズ大学研究員を得、国立情報学研究所情報学プリンシパル研究教授、
そして2021年9月より OIST の教授としてサイバーセキュリティイニシアチブを率いていらっしゃいます。米国物理学会および英国物理学会のフェローでもあり、今年の3月にはフランス政府より著名な貢献を挙げた文民や軍人に授与される国民功労勲章オフィシエを受賞されました。根本先生は量子コンピューターの分野における世界の第一人者であり、また女性科学者育成支援活動にも積極的に取り組まれており、その貢献が認められております。根本先生、よろしくお願いいたします。ただいまご紹介に預かりました根本海でございます。どうぞよろしくお願いいたします。今日のこの日にですね、量子サイバーセキュリティイニシアティブをご紹介できることは大変光栄に思っております。まず最初に今日はですね、歴史的な日ですので、量子サイバーセキュリティまでの道のりと、はい、すみません、声がこもってしまってよく聞こえなかったと思うんですけれども、今日はですね、サイバーセキュリティのこれまでの道のり、それから現時点での私たちの位置づけ、そしてこれから先10年、そしてその先へ展望を見てみたいというふうに思っております。でまず遡る、すごい遡るんですけれども、1890年日本では電話のサービスが始まった時期です。この頃は世の中は鉄鋼業が花盛りの頃でして、でその鉄鋼業の中からですね、一つの物理的な質問がこのあと世界を巻き込んで私たちの生活を大きく変える産業、そして革命に変化していきます。その道のりをですね、ちょっと皆様方と一緒に追っていきたいんですけれども、量子力学の誕生、量子力学はこう難解だということがですね今でも言われるんですけれども、誕生から半世紀も経つとですね、新しい産業ができてまいります。それが半導体産業、そして少し遅れて光通信産業が出てきます。レーザーとか、あとはファイバー、光ファイバーといった技術を中心としてコミュニケーションの形がどんどん変わっていきます。この半導体技術なんですけれども、私たちは18ヶ月で処理速度が2倍になると、こういうふうに言ってきたんですけれども、この処理速度が2倍になるというのがですね、実際どういう意味を持つのかっていうのはちょっと分かりにくいんですね。でそれで産業規模で見てみるということをしてみますとですね、1957年に世界市場の規模が1億ドルを超えてから10年も経たないうちに10倍になっています。これ2倍ではありません、10倍になっています。でこれで終わりではないんですね。ここが重要なところだと思うんですけれども、この成功がですね、さらに大きな投資を生んで、次の15年でさらに10倍、その次の15年でさらに10倍と、半世紀以上にもわたって非常に急速な発展を遂げていきます。でこの半導体技術が20世紀の終わりになって、光技術と融合することによって私たちが今使っているインターネットが登場していきます。ここから の目覚ましい発展というのは、皆様も記憶に新しいことと思うんですけれども、私たちが今生活している21世紀は高度情報化社会と呼ばれています。で20世紀を特徴づける一つ の表現として、データは21世紀の石油という言い方があります。これは日々作られるといいますか、生成される巨大な量のデータ、これこのままでは何もどうしようもないんですけれども、これを処理することによってですね、非常に多様な価値を生み出していくことができる、これが世界全体を動かしていくと、そういうふうな社会に変わってきているということです。ところがこの処理をするというところで、私たちはこれまで半導体に頼ってきたわけですね。半導体の技術の成長をこう期待してそこに頼ってきたわけですけれども、実はこれは終焉を迎えているということが原理的に分かっています。でこのようにですね、今私たちは半導体の技術の成長の終焉であったりとか、また全てのものがネットにつながることによって、セキュリティやプライバシーの問題ということが新しい社会への脅威として生まれてきているわけです。またこれらの非常に高度な技術を支える人材の不足ということも世界的に言われています。でこういった危機に対して
この危機を逆の発想でですね、飛躍的な発展に変えるということが期待されているのがこの第二次量子革命で、このなんていうんですかね、この逆転の発想こそがですね、世界の期待するところなのかなというふうに思います。で、実際にこれらの技術どういったものがあるのかというのを少し細かく見ていきます。そうしますと、量子コンピューター、これがまあ一番有名といいますか、よく知られていると思いますけれども、圧倒的な計算力を誇るということで、非常に大きな期待があります。また、長い長期にわたってですね、高いセキュリティを保つ量子暗号の技術であるとか、または、今まで測れなかったものを測る、見えなかったものを見るという量子センサーの技術、これもですね、すべての科学と技術の基本は測ることです。測って見えないものを元にした科学とか技術というのは成り立ちません。つまり今見えてないものが見えるようになるということは、そこに無限の可能性が眠っているというふうに考えることもできるわけです。で、このように、多様なコンピューターだけじゃなくてですね、ICT 全般にわたって非常に大きな期待がかかっているわけですけれども、今私たちはどこにいるんでしょうかということを少し見ていきたいと思います。2019年に Google 社が発表した54量子ビットの量子コンピューターというのは、量子コンピューター開発の上で一つの大きな金字塔でした。で、これがどこがすごいかというとですね、それまでは5量子ビット、6量子ビットというのはあったんですけれども、54をいっぺんに動かして情報処理をするというような、そういうものは初めてだったわけですね。で、この54量子ビットがどう圧倒的に計算能力があるのかというのを、ちょっとここで皆さんと一緒に見ていきたいんですけれども、量子コンピューターの中にこう仮想なネットワークができているんですね。この仮想なネットワークの大きさと現在私たちが解析に使っているネットワークの大きさを比べていってみましょう。例えばツイッターであるとか、COVID でもよく話題になりましたけれども、人の動きですね、人流のネットワークを詳しく解析するときには、だいたい100万個のノードを持つネットワークを解析します。で、まさかこんな大きいものは無理でしょうと思うんですけれども、いや、そんなことないんですね。量子ビットで換算するとたったの20量子ビットです。まだ半分にもいきません。じゃあもうちょっと大きくして1億個だったらどうでしょう。これもですね、まだ半分にしかいかないんですね。じゃあドーンといってですね、全世界の IoT デバイスの数、これが作るネットワークだったらどうでしょう。さすがにこのぐらいは大きすぎるんじゃないかと思うんですけど、実はまだ足りないんですね。じゃあ50量子ビットで大体どのぐらいなのと言いますと、人間の脳の中にあるニューロンの数が作るネットワークと大体同じぐらいの数があると言われています。このようにですね、量子コンピューターというのは潜在的な能力を秘めているわけです。ただここで言っておかなきゃいけないのは、この能力を私たち今まだ手にしておりません。ここにあるということが分かりました。で、54量子ビットを動かすということもできました。でもこの計算能力をまだ引き出せてないんですね。で、これを引き出すにはまだ長いこれから研究開発をの努力を続けていかなければいけないということが言われています。で、一方でこの計算能力をですね、サイバーセキュリティの方から逆の側ですね、攻める側じゃなくて今度は守る側から見るとどうなるかというと、すでにですね、大きな脅威になっていると言われています。暗号の専門家に言わせると、もうすでに始まっているというんですね。なので今からですね、ポスト量子とか量子政府とかっていうふうに言われてますけれども、量子技術はもう来ている、そして明日はあるかもしれないという考えのもとにですね、サイバーセキュリティというものを開発していく必要があるということです。例えばですね、明日どこかでですね、地球上のどこかで量子コンピューターが開発されたとしますと、もうその日から e コマースは完全に停止します。その時に日本の原子力発電所は本当に安全なんでしょうか。また病院のデータはどうでしょう。もしですね、そこに個人の遺伝情報が入っていたら、その人のプライバシーだけではなくて、その人の子孫何代にもわたってプライバシーの侵害が起こりかねません。また交通機関はどうでしょうかと、いろいろなものが今ネットにつながっている時代、量子の危険性も考えたサイバーセキュリティの開発ということは非常に大事になっているというふうに言うことができます。
でここでオイストの奇跡の10年と私は呼んでいるんですけれども、先ほどのお話にもありましたように、やはり何もないところから世界最高瞬時の研究のための大学院ができてきたというのは非常に奇跡的なことだというふうに私は思っています。でここにはですね、私20年近く大学で、日本の大学でやってきましたけれども、本当に日本の大学にはない素晴らしいことがいくつもあると思うんですね。それはもちろんその世界最高水準の研究であり、で高い学術性であり、または学者のリーダーシップでありと、いろいろあると思うんですけれども、全体の総量で見るとですね、まだまだなんですね。要するにインパクトとしてはすごい高いものが出ている。ただ規模はすごくまだ小さいので、総量で見ればまだまだかなと思うわけです。でその次のステージ、私はここの次のステージのところからちょうど、オイストに来たのかなというふうに思っているんですけれども、オイストでしかできないことっていうのがたくさんあるなということに惹かれてオイストにやってきました。で、まあ、そうは言ってもですね、世界を見れば世界最高水準で研究している大学というのは、まあ、数あるわけです。その中でなぜオイストを選ぶのかということをやはり考えておかなきゃいけないと思うんですね。で実はですね、これは学長には内緒なんですけれども、オイストからお話をいただいたときに、その後海外の小大学からもお話をいただいて、私実はすごく迷ってしまうんじゃないかなと一瞬思ったんですけれども、そんなことなかったんですね。オイストでやってみようというそういう気持ちは変わりなく、でそれは何でかな。で皆さんハイトラストファンディング、もちろん大事なことです。それから、豊かな学際性、これももちろん大事なことです。でも決定的に何が違うのかって言いますと、オイストにしかない挑戦があると思うんです。それは先ほど申し上げた世界最高水準の研究を実際にできていながらですね、発展途上なんですね。つまりこれから成長していく、そういう大学なんですね。でそれは非常に世界を見ても非常に稀である。でこれを投資的な考えから見ると、ここに投資をしないってこともありえないんじゃないかなとこう思ったわけです。それで、まあ、私自身としては投資するものはありませんから、私の人生をですねここに投資して、でここで、量子サイバーセキュリティを引っ張っていこうということでやっております。で実際に量子サイバーセキュリティでの挑戦、何を挑戦していくのか具体的にですね、ここに挙げてみました。まずゲームチェンジを起こす新しいアイデアですね。でこれは非常に大事です。今 IBM で Google でと言われていますけれども、まだその半導体産業の量子版が何になるのかっていうのは私たちにまだ分かってないんですね。つまりこれから私たちは数々のゲームチェンジを乗り越えて、で産業を作っていく。でこれの元になるですね、新しいアイデアをふんだんに出していくということが非常に大切です。で私たちはすでにそういうことをやってきました。で私たちは実績でも自信でもアイデアで世界の一歩先に行くということをやっております。で新しい分野もそうですね、今までになかった分野を作り出していく、こういった先駆的な研究っていうのが非常に大事だというふうに思っています。こうなる、こういうことをやっていくことによって、日本の強みとかそういうものもですね、量子情報の中から出てくるというふうに思います。でまたですね、これはちょっとここに例に挙げさせていただいたのは私のユニットからのものなんですけれども、世界からですね、優秀な頭脳が集まってくるということも非常に重要です。これは多分お人としかできないと思うんですけれども、量子サイバーセキュリティの主要な分野で世界からの頭脳を集めてきて、ここでフュージョンを起こす、そういった研究開発というものができていくのではないのかなというふうに思います。で最後に人材のエコシステムということを挙げさせていただいたんですけれども、今年度より量子イノベーション拠点の一つにオイストを選んでいただきました。でここでですね、国内の連携も深めて、さらに海外との連携も強めてですね、国際協力、これもう絶対必要だというふうに言われています。でこれを強化していく、それをそしてオイストからそれをですね日本に広げていくということをしていきたいなというふうに思っています。でこれなんですけれども、もちろん私たちはこれにコミットしています。準備もできています。実績もあります。でもですね、これただではできないんです。ということでですね、ここ
次のステップに行くためには私たちと一緒にやってくださる、応援してくれる方々、投資してくれる方々、ぜひとも必要です。今までもですね、多くの良いアイデアが日本の基礎研究から出てきました。でも日本はそこすごく潔いんですね。ああできたの、よかったね、素晴らしいねって終わってしまうんです。そうじゃないんですね。それを次につなげていくっていうことが非常に大事なわけです。それをね、ぜひとも皆さんと一緒にできたら素晴らしいなというふうに思っています。今日はどうもありがとうございました。根本先生ありがとうございました。西銘恒三郎内閣府特命担当大臣がお見えになられました。大臣本日はご臨席いただきありがとうございました。それでは、祝辞を頂戴したいと思います。よろしくお願いいたします。OIST の創立10周年誠におめでとうございます。この10年の節目を迎えることができましたのはグルース学長をはじめ大学関係者、地元沖縄政界関係を含め OIST の設立発展に寄与されてきた関係者の皆様のご努力の賜物であります。そして強い情熱を持ってOIST の実現に邁進された尾身浩二先生、有馬明人先生、このお二人の存在がなければOIST はなかったであろうと私は考えております。生前のご尽力に改めて心からの敬意を表しご冥福をお祈りいたしたいと思います。さてOIST には世界中から優秀な教員や学生が集まり高い研究成果を上げるに至っております。先日岸田総理に同行しましてOIST での車座対話に参加をしました。学際的で裁量広く研究に打ち込める学風など教員学生一人一人にとっても大変ユニークで素晴らしい教育研究環境であることが伺えました。最近では量子の研究、先ほどのお話にもありましたように政府内でも注目が集まるなど今後の研究のさらなる進展が期待されます。また沖縄の振興、沖縄が日本経済の成長を牽引するこのことを考えたときにOIST発のスタートアップの創出、イノベーションエコシステムの形成は欠かすことができない要素であると考えております。政府としても引き続き研究環境の整備などへの支援を行ってまいります。先般の沖縄振興特別措置法の改正をめぐってよく議論があったのはやはり人材の育成教育が重要だということでありました。OIST のハイレベルな研究者が小中学生などに分かりやすく科学技術の魅力を伝えてくれます。地元の小学生のみならず全日本の小中学生にこういう話が子どもの時に聞けるということは大変重要なことだと私も思っております。その国際性や科学技術の真髄に一人でも多くの子どもたちが目を輝かせることを楽しみにしております。結びになりますが改めてOIST の発展にご尽力された皆様方に感謝を申し上げますとともにOIST の今後のますますのご発展を祈念申し上げましてご挨拶に変えます。おめでとうございます。